皆さんこんにちは。松阪市行政情報番組アイウェーブ松阪です。少しずつですが暖かくなってきましたね。春になるとお出かけが楽しみになってきますが、皆さん松阪競輪でいろいろなイベントが行われているのをご存知ですか？松阪競輪では運動会や自転車教室などファミリーや子ども向けのイベントが行われていて、多くの方にご参加いただいているんですよ。3月18日土曜日から20日グルメイベント麺 VS 肉フェスティバルが行われます。熊本ラーメンやローストビーフ丼など麺または肉のお店が集合します。また3月25日土曜日には松阪市ブランド大使阿部静江さんの競輪トークショーが開催されます。他にも競輪時代劇や戦隊ヒーローショーなどイベント盛りだくさんですよ。春の陽気に包まれるこれから松阪競輪に出かけてみてはいかがでしょうか。それでは今回のラインナップです。松阪市議会定例会が開かれ、平成29年度予算案や副市長の選任についてなど議案36件が可決・同意されました。春日町で建設を進めていた新健康センターハルルがこのほど完成し、開設を前に竣工式と内覧会が開かれました。 MRJ などの航空機部品の一貫生産を行う航空機部品生産協同組合の工場建屋が広陽町の松阪中核工業団地内に完成しました。第12回松阪シティマラソンが行われ、2642人の健脚が爽やかな汗を流しました。松浦武四郎記念館の展示、武四郎の生涯をご案内します。